どうも、イケです。そうです。はい、ということで今回もやっていきます。今回の企画は大混戦 J2 ジュビロ磐田編でーす。我々です。オリケン。はい。ということでね、本題に入る前に、まだチャンネル登録がお済みじゃない方は、はい、ぜひチャンネル登録の方お願いします。お願いします。J リーグのことを中心にサッカーのことについて取り上げております。はい。はい、では早速そんなジュビロ磐田なんですが、今シーズンここまでどうですか？そうですね。出だしこそつまずきましたが、はい、現状ここまでねジュビロ磐田、はい、順位は3位で、はい、11勝を2分け4敗と、はい、で直近7試合では負けなし。お、2014年の7シーズンぶりに4試合連続無失点を記録しております。はい、ああ、なるほど。まあ、調子がね、ぐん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 上がってきておりますよ。はい。そんなジュビロ磐田について、また3つのことで話していきます。はい。まず1つ目、中盤の構成力が素晴らしい。まあね、やっぱりね、まずジュビロ磐田といえば、遠藤選手ですよ。ですが、まず10番のね、はい、山田選手。この選手もね、ジュビロで長く活躍しておりますが、はい、山田選手を中心とした、まあ、中盤の流動性であったりとか、はい、ポジション、すごくいいなというところでございます。まず中央に関しては山田選手、遠藤選手、山本選手、この3選手がしっかりボールに絡みながらポジションをし、で特に遠藤選手、山本選手もそうなんですけど、サイドチェンジ、いいボール蹴れます。蹴ります、蹴れます。でさらに、まあ、両サイドハーフの選手、鈴木選手と松本選手ですね。はい。まあ、特にここ最近ではね、山田選手と鈴木選手のパス交換っていうのは実はチームトップクラスの数が出てましたね、データで。好きですね、チーム内のパスの話。まあ、データがね、はい、一番数字が分かりやすいんでね。まあ、確かに。はい。なんで、まあ、サイドも含めてね、これって中盤の構成力っていうのがしっかりとできてるなっていうのがここからも分かります。はい。あ、ちなみにですね、チーム内のアシスト王の山本選手は、はい、遠藤選手とパス交換チームトップクラスなんで、これはやっぱ中央でしっかりとつなげてるっていうのがこのデータからも分かります。なんでサイド中央でサイドチェンジ散らしながら上手に中盤が構成できております。では続きまして2つ目、決意のルキアン選手ですよ。ルキアン選手はね、昨シーズン10得点、はい、チーム内得点王だったんですけども、はい、11月にねヘルニアで重傷を負ってしまいまして、はい、シーズン終了してしまいました。はい。今シーズンはね、そのね最後まで戦えなかったっていうのをね、うん、悔しいシーズンを送った昨シーズンからの決意を胸に、はい、このシーズンね、まあ、さらに躍動する思いで、はい、まあ、活躍しております。そうですね、まあ、今シーズンのね開幕戦で途中から出てきて復帰を果たしたんですけども、まあ、その試合でもね、まあ、ルキアン選手らしくしっかり体を張ってあったりとか、まあ、ボールコントロールであったりとか、まあ、体の強さしっかり見せてくれてました。で、まあ、ルキアン選手ね、まあ、過去にはねブラジルのねちょっと貧しい地域で育ってきたという環境もあり、うん、なんとね周りからねお前なんてプロになれないとかね言われながらもね、自分はなれると信じてねここまで頑張ってきたわけですよ。強い信念持ってますね。そうです。でまたね家族もすごく大切にしていて、まあ、ルキアン選手本人もおっしゃってるんですけども、やはり家族というのが自分の活躍であったり頑張る原動力であるということを話しております。めちゃめちゃいい人じゃないですか。いい人です。はい。ね、まあ、体を張ったポストプレー、フラを取る動きで、はい、まあ、最後のフィニッシュの精度ですね、まあ、この辺はいかんなく今シーズン発揮してくれてます。はい。で、すでにそんなルキアン選手、はい、今シーズンはね、はい、なんともここまで10ゴールと昨シーズンに並ぶ活躍ですよ。そうですね、これはもうね今シーズンね、はい、20得点はいくんじゃないかなと。そうですよね。現状ね、なんと J2 の得点を、はい、まあ、同率ですけど得点を走ってます。そうですね。続きまして3つ目、やはりね充実の戦力でございます。そうですね、ジュビロ磐田といえば、はい、J1 経験者が豊富。そうですね、はい、で長らくね J1 で輝かしい実績もありました。そうですね。なんでね、やはりここは勝ちてほしいですよ。そうですよ。で、な、先ほどのねあの中盤の話でも出てきたんですけども、まあ、山田選手であったり遠藤選手であったり、あとね大津選手、大津選手ねであったり、まあ、今野選手であったり大森選手であったり、まあ、J1 でのね実績が十分の選手がたくさんいます。はい。それに加えですよ、そう、中にはやはりベテランの選手もいるんですけども、若手、若手です。長丁場ですから、はい、若手でね、はい、注目といえば、はい、センターバックの伊藤選手、はい、で森岡選手、はい、で18歳の鈴木選手、はい、で小川幸輝選手、はい、でございます。なるほど。まあ、その中でもね、はい、僕は、はい、伊藤選手に注目をしております。なるほど。伊藤選手なんとね、はい、元々は中盤の選手で、はい、昨シーズン、センターバックへコンバートしました、うん、これがね見事ハマりまして、構想して、はい、チーム MVP の活躍ですよ。なるほど。伊藤選手はね、はい、上背を生かした空中戦に強くて、はい、ハードなディフェンダーです、はい、昨
シーズンはね37試合に出場して2得点というね若手ながらね、はい、37試合も出ました。はい、まだまだ成長するでしょう。そうですね、はい、はい、こんなねベテランと若手の融合です。そうですね、はい、特に、まあ、J2 長丁場です。試合数も多いです。やはりね若手の体力勢い、ベテランの、まあ、試合を読む力であったりとか、まあゲーム、まあ、チーム運びですよね。経験値ですよね。そうです、まあ、この2つがね交わることによってよりね J1 昇格が近づくんじゃないかなと思います。はい、かつ将来に向けて期待ができるチームなんじゃないかなと思います。直近の試合の、はい、北九州戦でしたが、キーパーのファインセーブもあったり、はい、鈴木選手の、ね、体を生かした、ね、ターンのゴールであったり、ドリブルからの、ね、はい、ディフェンダーの間を拭ったシュート、はい、素晴らしい。ちなみになんですけども、はい、私あのジュビロ磐田とはご縁がありまして、はい、ジュビロ磐田の元監督の堀井さんお世話になりました、はい、ありがとうございます。カットですよ。こういう自慢話はカットしますよ。ということでね、ジュビロ磐田まだまだ目が離せません。はい、ね、J2 大混戦ですよ今、はい、ということでね調子が上がってきて、はい、J1 も、ね、J1 昇格狙える位置にいます。はい、ね、このままねシーズン最後でね笑って終われるように、引き続きね我々もジュビロ磐田を注目していきます。はい、ということでね、この動画をご覧いただきましていいなと思った方はぜひ高評価の方とチャンネル登録もお願いします。じゃあ次の動画もレッツフットボール。